調布市成人式実行委員会の山崎さん、そして中島さんにお話を伺ってきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。平成28年調布市成人式の開催日時や場所についてまずは教えていただけますか。はい、平成28年調布市成人式の開催日時は平成28年1月11日成人の日です。入場開始は午後1時15分、開式は午後2時です。終了時刻は午後3時30分を予定しています。会場は京王線調布駅南側調布市グリーンホール大ホールです。なお開式直前は大変混み合いますので、新成人の皆さんはぜひお早めにご来場ください。はい、調布市成人式実行委員会はどのようなメンバーで構成されているんでしょうか。はい、私たち成人式実行委員会は市内の大学生や調布にゆかりのある学生団体、調布市と包括協定を結んでいるアフラックから集まった20歳前後の若者11人で構成されています。7月からこれまで月に2回程度授業やアルバイトの合間を縫ってみんなで集まって話し合いを重ねてきました。かなり頻繁に会議が開かれているんですね。具体的にはどのようなことを検討されているんですか。はい、調布市の成人式は第1部の式典、第2部のアトラクションの2部構成となっているのですが、第2部を成人式実行委員会がプロデュースし当日の運営を行っています。その第2部のアトラクションはどのような内容になるんでしょうか。はい、第2部アトラクションは調布市内にある白百合女子大学のチアリーディング部のステージや東邦学園芸術短期大学の有志によるダンスなど、新成人と同世代の若者たちが舞台に上がり一緒に成人式を盛り上げてくれます。また調布市にホームスタジアムを持つサッカーチーム FC 東京の選手から新成人の皆さんへの応援メッセージをビデオレターでお届けします。そして今年も成人式に花を添えてくださる豪華ゲストをお招きする予定なので、はい、ぜひ最後まで期待していただきたいと思います。他にも調布市内のさまざまな企業や団体から多くのご協力をいただきまして、新成人の皆さんへのお祝いとして抽選会を行います。商品は当日まで楽しみにしていてください。その他に成人式実行委員会ではどのような活動を行っているんでしょうか。はい、印刷物などの制作も行っています。例えばこちらは、新成人の皆さんにお送りしているご案内状ですが、手帳をモチーフとしたデザインでとてもリアルな仕上がりになった自信作です。他にも当日新成人の方にお渡しする記念品や情報誌を現在制作しております。その情報誌はどのような内容なんでしょうか。はい、情報誌は成人式実行委員会が新成人に関心が高いと思われる情報を同世代の目線で取材しています。主な内容としては調布のお店紹介、大人のマナー、おすすめの本など新成人に参考にしてもらいたい情報や、調布市政施行60周年、2020年東京オリンピックを特集しています。それぞれの実行委員が各ページを担当し、取材活動を頑張っていますので、ぜひ楽しみにしていてください。ところで私の後ろにあるこの立派な文字が気になったんですけれども、これはどなたが書いたものなんですか？はい、これは成人式実行委員会のメンバーで、書道有段者の高田さんが書いてくださったものです。当日新成人の方々にお渡しする情報誌などを封入する封筒や記念品にもプリントされます。また実行委員会の Facebook を立ち上げ、新成人の皆さん宛に随時情報を発信しています。他にもメンバーがさまざまなところで活躍していますので、ぜひ公式 Facebook で活動内容をチェックしてみてください。検索方法は Facebook で調布市成人式実行委員会と検索してください。よろしくお願いします。それでは最後に新成人の皆さんへ一言メッセージをお願いします。まずは山崎さんお願いします。はい、成人式という大事な節目にこうして実行委員として携わることができ大変嬉しく思っております。最後まで仕事をやり抜いて皆様に楽しい時間を過ごしていただけるよう努めたいと思いますので、どうぞ最後までよろしくお願いいたします。続いて中島さんお願いします。はい、一生に一度の成人式をより良いものにし、皆さんの記憶にしっかりと残る楽しい成人式にしたいと思っております。第2部のアトラクションでは新成人の皆さんも一緒になって盛り上がれるところもあるので、全力で楽しんでください。素敵な成人式になるといいですね。調布市成人式実行委員会の山崎さん、
そして中島さんにお話を伺いました。